イテム番号 SCP-553JP。 オブジェクトクラスユークリッド。特別収容プロトコル SCP-553JP を含む公園全体を高さ5メートルの塀で覆い、一般人の公園内への侵入及び SCP-553JP の目視を阻止してください。この封鎖について一般に公開している情報には、重金属による土壌汚染という内容のカバーストーリーが適用されています。担当職員は SCP-553JP 付近を常時監視し、侵入者を発見した場合は直ちにこれを退去させてください。また、SCP-553JP の入り口は鉄製の扉を取り付けて常時施錠し、その他の開口部はすべてセメントで埋めるか鉄板で封鎖してください。内部への立ち入りはセキュリティクリアランス3以上の職員の許可がある場合のみ許可されますが、その場合も D クラス職員のみ入ることが許されています。また、いかなる場合でも SCP-553JP に出現中に SCP-553JP1 の扉を開けることは許可されません。説明 SCP-553JP は、府、市に存在する公園内の公衆便所です。SCP-553JP そのものには通常の公衆便所と外見上の差異は見受けられず、異常性も発揮しません。SCP-553JP 内の男子用トイレの個室括弧以下 SCP-553JP1 と記述括弧閉じに1括弧以下被験者と記述括弧閉じが入り、施錠してから5分が経過すると、SCP-553JP1 内部に20代前半の日本人女性と推定されるレベル3霊的人型実体括弧以下 SCP-553JP2 と記述括弧閉じが出現します。SCP-553JP2 を肉眼で視認した被験者は頸部に何かが巻ききつく感覚を覚えた後、極めて強い力で天井方向へと引き上げられ、非実体の紐で首を吊った状態となります。この際頸部を保護する試みや被験者を救出する試みはいずれも失敗に終わっています。被験者が壊死すると SCP-553JP2 は消失し、同時に被験者は宙吊りから解放されます。実験記録 D-553JP-1 日付20年10月17日対象 D-81080 及び D-81081実施方法小型ビデオカメラを装備させた D クラス職員1名に SCP-553JP-1 に入らせ、施錠後 SCP-553JP-2 が出現するまで待機させる。結果 D-81080 が SCP-553JP-1 に入り施錠して5分後、SCP-553JP-2 実体が出現。D-81080 は宙吊りになる。D-81080 は紐を外そうとするが触れることができない。痙攣、弛緩、終末呼吸を確認。宙吊り状態になって4分25秒後、D-81080 は心肺停止状態になり、その直後に SCP-553JP-2 が消失。同時に D-81080 は落下。死亡が確認された。その後ビデオカメラを回収し、D-81081に確認させたが、異常性は確認されず。分析この実験により SCP-553JP-2 は映像媒体による確認が可能なこと、肉眼による視認でないと SCP-553JP-2 の異常性は発揮されないことが判明した。実験記録 D-553JP-2 日付20年10月18日対象 D-81081 及び D-81082実施方法 D クラス職員2名に SCP-553JP-1 に入らせ、施錠後 SCP-553JP-2 が出現するまで待機させる。可能なら宙吊り状態からの救出を試みる。結果 D-81081 及び D-81082 が SCP-553JP-1 に入り施錠して5分後、SCP-553JP-2 実体が出現。D-81081 及び D-81082 は宙吊りになる。以降実験記録 D-553JP-1 と同様の結果をたどる。分析視認したものが複数でも問題なく行使するようだ。実験記録 D-553JP-3 日付20年10月19日。対象 D-81083 及び D-81084。実施方法 D クラス職員1名に SCP-553JP-1 に入らせ、施錠後 SCP-553JP-2 が出現するまで待機させる。出現を確認後もう1人の D クラス職員に SCP-553JP-1 の扉を外部から開けさせる。
結果 D81083 が SCP-553-JP-12 入り施錠して5分のち、SCP-553-JP-2 実体が出現、D81083 は宙吊りになる。その直後に D81084 によって SCP-553-JP-1 の扉を開けさせたところ、D81084 も同じく宙吊りになった。直ちにアイマスクをした機動部隊員によって D81083 および D81084 の救出が試みられたが、失敗に終わる。おおよそ5分後に D81083 および D81084 の意思を確認。分析 SCP-553-JP-1 内にいなくても視認すれば拘束されるようだ。何らかの理由で SCP-553-JP の外や公園の外から視認してしまった場合でも拘束される可能性があるため、公園そのものの封鎖が必要と思われる。SCP-553-JP は20年4月3日から10月15日にかけて、同じシーンによる変死体が発見される事案が3件相次いで発生したことで財団の目を引きました。捜査に当たった警察内部に潜入していた財団エージェントによって SCP-553-JP の異常性が確認された後、関係者に記憶処理を行いました。ホイチ、実験記録 D-553-JP-1 の映像を解析した結果、SCP-553-JP-2 の外見が近隣住民であった、という女性と酷似していることが判明しました。彼女は20年04月3日に SCP-553-JP-1 内で首を吊った状態の遺体として発見されました。当初捜査当局は自殺だと見ていたのですが、検視の結果他殺であると断定されました。以下は、お知る近隣住民に対するインタビュー記録です。インタビュー記録、対象、の近所に住んでいる50代主婦。インタビュアーエージェント、一宮。副エージェント、一宮は週刊誌記者と称してインタビューを行っている。録音開始。エージェント、一宮、さんについてお聞かせ願えますか？主婦ほんま英語やったよ。いつもニコニコしとって礼儀正しゅうて。ちゃんみたいな英語がなんであないなむごい目に遭わなあかんのやって近所の人はみんな言うとるわ。親御さんもえらいショック受けてもうてな。奥さんはショックで倒れて未だに入院しとるし、ご主人もえらい気落ちしとるしねえ。エージェント、一宮へ。それで、さんが事件に巻き込まれた時のことで、何か覚えてることがあれば教えていただけませんか？主婦それはええんやけどさ、うちらよりご主人に聞いた方がええんちゃう？エージェント、一宮まだ心の整理がついてなさそうでしたので。主婦週刊誌の記者ってのはそないな時でもお構いなしに根掘り葉掘り聞くもんやと思うとったんやけど、あんたええ人やね。エージェント、一宮それはどうも、で。主婦、ちゃんが死んだ日のことやったね。最後に、ちゃんに会うたんは確か2日の昼頃やったかなぁ。うちがお隣の奥さんと喋っとったらあの子が通りかかってな。えらいおめかししてどこ行くんって聞いたら、あの子今から彼氏と買い物行くんやって嬉しそうに笑おうとったわ。損じは若いってええなぁ。ってお隣の奥さんと言っとったんやけど、まさかあないなことになるとは思わんかったわ。エージェント、一宮なるほど。で、その彼氏についてはご存知ありませんか？主婦それな、うちらもあの子が殺されたって聞いたとき、その彼氏が怪しいんちゃうかって調べに来た警察に言うたんやわ。でもそれから何件も似たような事件が起きとんのに犯人捕まらんやろ。そんなことやから府警は信用できへんとか税金泥棒とか言われんねん。エージェント、一宮そうですね。主婦は、そういや。エージェント、一宮何か思い出したことでも？主婦前に、ちゃんに言うとったんやけど、彼氏はアメリカ人や言うとったな。名前は確か、ジェームズなんとかやったんやけど、何やったっけ、ちょっと思い出せへんわ、堪忍な。エージェント、一宮へ、貴重なお話ありがとうございます。録音終了。20年10月20日の近隣住民に対するインタビューの後、の両親からの聴取及び、のスマートフォンの解析により、
の交際相手の名前がジェームズ・フランクリンであることが判明しましたが、入国管理局及び在日米軍、合衆国社会保障局のデータベースには該当する人物が日本国内にいた形跡はありませんでした。12月15日、合コンにアメリカ人がいたんですけど、しかもイケメンでマジどうしよう。12月15日、イケメンアメリカ人、ジェームズって名前だった。メアド交換しちゃった。12月17日、ジェームズから妹のクリスマスプレゼント何がいいって相談のメールがあって今からちょっと出かけてきます。12月17日、ジェームズの買い物に付き合ったついでにプチデート。彼イケメンすぎてヤバいんですけど、マジ好みだわ。1月20日、どうしよう、彼と会うたびにどんどん惹かれてく自分が怖い。1月27日、彼に告白されました。まだ頭の中パニクっててどう言っていいやら、夢なんじゃないか、もし夢なら覚めないでほしい。2月15日、一晩中彼と一緒にいて思ったこと、私彼なしじゃもう生きていけない。彼の言うことなら何でも聞いちゃう。3月25日、彼が一緒に銃も撃って言ってくれた。もう幸せすぎて死んじゃいそう。4月3日、彼と一緒に住む新居をこれからアキラに行ってきます。4月3日、私今日からここに住みます。彼の言うことなら何でも聞きます。彼が吊るせって言うから吊るします。ああ私とっても幸せ、死ぬほど幸せ。最後のツイートは、の死亡推定時刻の6時間後に書き込まれたことが判明しています。ホイニのツイートにあった合コンの参加者にインタビューを試みたところ、全員がジェームズ・フランクリンという人物について、いたとは思うが顔は覚えてない、と証言しました。また、合コン当日ジェームズ・フランクリンをスマートフォンのカメラで撮影したと複数人の参加者が証言しているにもかかわらず、それらの画像はいずれも発見されていません。加えて、のツイッターに投稿されたジェームズ・フランクリンの画像もすべてサーバー上から消失していることが確認されています。ジェームズ・フランクリンを写した画像はすべて不自然に消失しています。また、彼の顔を覚えている人間が誰もいません。これは現実改変の可能性を疑うべき案件だと思われます。信濃川博士。ジェームズ・フランクリンについて不自然な点があり、未収容の SCP オブジェクト、あるいは要注意団体の関与が疑われるため、財団本部に関連資料がないか連絡を取って調査協力を依頼したところ、関連性のあると思われる、SCP の報告書の存在を示唆されました。しかし、当該報告書は現実改変によるものとおぼしき改ざんの形跡があり、ジェームズ・フランクリンについて明確な情報は得られませんでした。ジェームズ・フランクリンに関する財団本部との共同調査が現在検討中です。と交際していたジェームズ・フランクリンが県の SCP の報告書に名前の上がっている、ジャメス・フランクリン、ジェームズ・フランクリンと同一存在なのかは確証がない。ただ単に名前が同じだけの可能性もある。だがジェームズ・フランクリンが現実改変能力を有する人型存在である可能性を有する以上、楽観論を語ることは危険であると考える。